公儀介錯人尾上一党でござる。尾上一党はご上意を受け腹を切れ。なれば作法にのっとって解釈してやろう。これは答えられ。この人物を見て何を祈るおだてか。知らん。全く身に覚えなきこのご位牌。何やつか。あんたさえよかったらどうなとしておくれ。これは腹を切るために着用せ装束にあらず。今日ただいまより冥府魔道に生きんとする我ら親子の門出の晴れ着でござる。さらば上位なさ。そうし。刺客子連れ狼剣山。